Bem-vindos ao Prada Game, aqui é o Pênis, vamos continuar a jogatina do Fullmetal Panic. Vamos lá, que tem ainda bastante coisa pra mostrar o jogo, ainda tá no começo ainda da história. Ele não é muito comprido, mas tem bastante coisa ainda. Dead or Alive, não lembro o que rola nessa missão. Yami Battle ni sanka surukoto. Sore wa Amalgam no tegakari o tsukamu tame ni Sousuke ga hajime kara neratte ita koto datta. Keisatsu kara shakuo sareta Sousuke wa自身の真意を伏せた上で、ナミに闇バトルの剣を放す。その後、ナミから返ってきた言葉は、ソウスケが考えていた通りのものであった。闇バトルなんて冗談じゃないわ。あれは、とんでもない借金を抱えたようなバカが、最後の最後に選ぶようなもんなの。私たちは違う。もうすぐクラス A に昇格だっていうのに。あんた正気？ああ。理由を説明してよ、理由を。それは私はさ、少なくとも友達くらいには慣れてるとは思ってたんだけど、違うの？私何も知らずに死にたくない。時はナミ。な、何よ。そうだな、ありがとう、説明する。うん、つまりあんたは初めからこの町の闇バトルにアマルガムが関与していることを知っていて参加しようとしていたの。皇帝だ。すでに俺の所属していたミスリルは壊滅した。奴らの手がかりを得るにはそれしかなかった。まああんたの腕はただものじゃないとは思ってたけど、だとしてもそれってものすごくヤバい相手じゃない？そうだな。Sim. 俺はアマルガムに近づきたい。それには君の協力がいる。冗談じゃない。ナミ、一人で戦争してな。私の知ったことだよ。あんたクビ、二度と顔を見せないで。まあそうなるか。だが期待がなければ闇バトルに参加できん。それにレモンの身もどうなるかわからん。早急に別の手を考えなければ。ん？ナミ。一応聞いておきたいんだけど。なんだ？あんたは困ってるのね。ああ、私の助けがいる？皇帝だ。わかった、少しだけ付き合ってあげる。いいのか？レモンが牢屋の中だしね。それにファイトマネーはいいんでしょ？まあそうだ。ただしあんまり期待しないでよ。アッシュたちが納得するかはわからないんだから。みんながノーって言ったらやっぱりノーよ。了解した。それからそのアマルガムって組織のことみんなには話さないから。助かる。とりあえずみんな協力してくれることになったわ。説得するのにさすがに苦労したけど、後でなんか埋め合わせしてよね。ああ、善処する。それにしてもレモンの旦那も気の毒ね。ずっと牢屋の中なんて。人質だ、我慢してもらうしかない。まあね。火器管制システムの設定はこれでいい？これを君が？私こういうの苦手でさ。大丈夫かな？完璧だ。よかった。これ半日もかかったの。自信なかったんだけど。専門家でも3日はかかる作業だぞ。どこで覚えた？え？いやだって普通できるしょ。Não precisa nem dizer, né? Ela é uma expert. 実は一体誰から？知らないはずの難解な知識をなぜか知っている。どうしたの？ナミ、君はもしかして？何でもない。まさかな。
彼女が千鳥やテッサと同じはずが。変なの。さあ今度の土曜日には闇バトルに参加しなくちゃいけないんだから、やり残しがないようにしとか。ああ確かに今は忙しい。彼女がそうであるかどうかはこの件が済んでから詳しく聞いてみればいい。何か急ぐ必要はないんだ。ここが約束の場所のはずだけど、どうやら来たみたいね。そのようだな。相良宗介、ここで機体に搭乗してもらおう。北西3キロに広場がある。そこが今回の闘技場だ。他の者はここでおとなしくしていてもらう。はあ？そんな離れてちゃ無線の指示が届かないよ。一体ちょ、安全のためだよお嬢さん。流れ弾一発で大惨事だからね。素晴らしいご采配ですわ。エースの武器は？先日使いの者が書かせたリストがあっただろう。あれに書かれていたものと同じものが広場に置いてある。弾薬も十分にあるから存分に使うといい。どこかで感染か？そういう場所がある。お前にも後で見せてやろう。そうか、流れ弾には気をつけてほしいものだ。心配には及ばんよ。大事な客を危険にさらすようなところではない。そうそう、今夜の対戦相手についてだが、面白い機体を用意した。ぜひ楽しんでくれ。面白い機体だと。では行ってくる。気をつけてよ。心配するな。あんたじゃなくて機体が心配なの。そうだ。でもん、やっぱり無茶しちゃダメだよ。ちゃんと五体満足で帰ってくること。そのつもりだ。ならよし、終わったらなんかご馳走してよね。ナミ、どうしたの？いや、何でもおごるぞ。また会おう。うん、待ってる。デッド・オア・アライブ。なんだ。ここが奴の行っていた場所か。真の闘技場へようこそ、クロスボウ。そこにあるのがお前の武器だ。好きに使うといい。他にも戦いを盛り上げるものをいろいろと用意しておいた。有効活用してくれたまえ。ありがたいことだな。奴がいるのはあそこか。無駄だよ。この観覧席は攻撃できないよう設定してある。だろうな。それで今夜の相手はどこにいる？すぐそばだよ。操縦兵は笑っているぞ。ん？センサーに何も反応はない。いや、まさか俺の相手は。もうお気づきかな。 M9 とはな。驚いた。聞けばお前はその機体を日頃から乗りこなしていたそうではないか。ミスリルとやらにいた頃からな。É, pra quem não sabe, esses mechas têm camuflagem óptica, eles ficam invisível. É esse o detalhe. そのオンボロで最新兵器にどう立ち向かうのかな。つまりこれは試合ではない。
処刑だ。やれ。了解。来る。やるぞ。よし、行くぞ。Posso salvar aqui um pouquinho? Eu vou querer... Eu não lembro se tem alguma diferença numa parte aqui, então... Cadê? Não, não aqui. Aqui, era essa que eu tava querendo. É só pra me facilitar a vida depois de fazer uns detalhes. Daini Sedai Ace, Daisan Sedai Ace. Massaka Yakuno Tachibanina te ajiwa o koto ni naru to wa na. Daga. よく頑張る。あの腕でアーバレストに乗られたんじゃ手に負えないわけだ。アーバレスト？なんでもない。油断は禁物ってことだ。はあ、私にはよくいる少年兵崩れにしか見えませんでしたが。奴をなめるな。あのガウルンやゲイツを殺した男だぞ。ガウルン？ゲイツ？知らんのか？田舎はのんきだね。は？気にするな。それよりも目の前の戦い以外にももう一つ面白いものをご用意してまして。面白いもの？相良の仲間たちも始末する予定でして、先ほど部下の方から準備を始めたとの報告がありました。そちらはご覧になりますかな。オーナーの娘は少し遊ばせてもらってからにするつもりですので、少々お待ちいただくことになります。どちらも興味ない。はやれやれ、万が一のことも起こらんと思っているな。もっとも人のことは言えんが、あの様子じゃ相良のことを M9 のオペレーターに教えてはいないだろうし、やられちまうかもしれんな。ギリギリだったな。Essa parte do mangá é foda, cara, que o M9 tá usando a camuflagem, você não consegue ver ele. Ele não consegue ver durante a batalha. Nanto Kashinakereba. Yatte kureru ze. No. Savage Gotoki ga M9 wo. Sonna hazu ga.ああ、そうだな。安心しろ。まだ終わってはいないみたいだぞ。第三世代エースが第二世代エースにやられたんじゃ、笑い者にもなりゃしねえんだよ。やはり成功法では無理か。死にな。さて、終わらせる気だな。何かでは、これはヒートハンマーを拾ったか。悪あがきだな。俺の予測が正しければこの辺りはおそらくかけるか。
鬼ごっこはおしまい。ジエンドだ。そこだ。地面に叩きつけただと。何を考えて。崩落時。どうして。確かこの辺りの地下には昔坑道があったんだってな。ええ、もう放置されてたはずですが。狙われたな。大方戦ってる最中にこの辺りの地形に気づいたんだろう。で、わざと崩落させやがった。は M9 は完全電気駆動だ。規格外の荷重を受けるとまともに動けなくなる。一方、サベージは古い機体だが、卵型の胴体で圧力に強い。それに油圧駆動を併用している。大量の瓦礫に押しつぶされても、サベージなら自力で脱出できる。要するに、こっちの手駒は終わりってことだ。いい機体だ。M9 がサベージに。賭けはこちらの勝ちだ。ま、勝っちまった。バカな。何者だ。バカな。で、どうするつもりだ。え？こちらの素性を知ったんだ。奴は全力であんたを締め上げに来るぞ。は、入れ。女を連れてきました。そうだ、お前がいた。名前と所属を言え。ジョージ・ラブロック。今はアマルガムのアグレッサー部隊だ。前はミスリルの兵士だったのか。そうだ。待て、ひょっとしてあんたは西太平洋戦隊にいた SRT だ。どうりで M9 の弱点を熟知しているわけだ。俺は地中海戦隊だ。部隊はどうなった。ほぼ壊滅だろう。俺は任務で基地を留守にしていたんだ。何も分からず帰ってきたらもう奴らに制圧された後だった。それで投降したのか。犬死にするよりはマシだ。奴らも M9 のノウハウを知りたかったんだ。俺は処刑されずにこうして飼われている。連中の活動拠点はよくは知らん。実際に見たのはトリポリ郊外のキャンプとセイロン島のどこかだ。ここに来たのはつい昨日さ。フラマと名乗る男が来てる。フラマだと知っているのか。やつはどこだ。あの観覧席だ。フラマ。おい、あんたのサベージ。さすがに限界か。俺は行く。お前は勝手に逃げろ。何？まさかあんた一人だけで戦ってるのか。アマルガムと皇帝だ。正気じゃない。殺されるぞ。奴らは俺の大切なものを奪った。必ず取り戻してやるつもりだ。それが何で。俺にとっては十分な理由だ。何があろうと、どんなことがあろうと奪還する。俺はそう誓った。わからない。俺たちはただの傭兵だぞ。俺はもう傭兵ではない。ただの男だ。くそ。厳重だな。これ以上簡単には近づけないか。サガラ、見ているか。貴様のいるのは分かっている。出てきて武器を捨てろ。さもなければこの女を殺す。東京の件は覚えているな。俺が本気なのは分かるはずだ。狙うには距離が遠すぎる。10秒の猶予をやる。10、
9、8、出るのは自殺。7、やつは本気。6、ナミ。ここでナミを死なせていい理由は何もない。彼女は自分たちの戦いには全くの無縁だ。何の咎もない。5、千鳥。あ、いや、セパラソンとスクナルフェレンス。自分が考えられない。自分が死んだら誰が千鳥を救いに行ける。誰が連中にツケを払わせられる。何か方法があるはずだ。覆せるはずのない状況を覆すことのできる第三の選択肢が。4、そんなものあるはずがない。3、出ていくしかない。いや、気が変わった。Sim, isso acontece no mangá, no anime. Eles não têm dó, não. Kanjiruzo, Kisama no Ikari o. Ore no Sasui ga Mitsurin no Sumizumi made michite iru. Marude Taiki ga furete iru yō da zo. Sagara Sōsuke. Kurama. Dete konai nara sore de ii. Sono mama kuso inaka ni demo kakurete ro. Tada, kore dake wa itte oite yaru.俺は貴様の大切なあの女も同じように扱ってやるぞ。そうだ、俺は居場所を知っている。これからそこに帰って、この貧乏ったらしい娘にやったようにお前の女にもかましてやるぞ。よくもクラマ。なんだ、銃撃？仲間がいたのか。ち、7人、8人以上。何者だ。いや、それよりも。Essa parte do mangá é da hora, a luta deles. É que não vai mostrar direitinho, né? Mas é da hora. Kurama, me dá esta cara. Utsuna Sōsuke!僕だ。レモン、どういうことだ。それは後だろう。後？彼女だよ。間に合わなかった。なんてことだ、なんてことだ。巻き込んでしまった。彼女を自分が死なせた。何？Terminou rápido, pensei que ia demorar mais. É, não tem muito o que inventar aqui, deixa eu só salvar. Eu não vou fazer agora a outra parte, né, nesse mesmo vídeo, por quê? Porque... O que rola? É parte de... Vai mudar totalmente a sequência. Então, não vou fazer, deixa eu só salvar aqui.Bem, então eu vou parar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, deixe um comentário aí. Não esquece de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Obrigado e até a próxima.